今日は岐阜のとある山奥に来ました。かなり勾配のきついところを降りていきますので、えらいことになってますが、かなりワイルドなとこです。よっ、危ねえ危ねえ。よいしょ。滑らんよ。ここ？うん、そこ滑るよ。あ、いい、ごめん。スマホも。あ、いいよいいよ、まずそっち話してそっち OK。よし、これがあれば。はい、来ました。はい。すんげえワイルドじゃん。今ずっと撮ってるけど。だから言ったじゃん、ワイルドって。到着です。木どこあんねん。俺、ケーブルでこの写真撮ったから絶対わかるなと思って。で、ちょっと行ったらロープが見えたら、このロープがあるってことか、思ったら、ちょっとだけこう、道っぽくなってるんだ。これでいいんだ。恐る恐る。こういうところで自分が帰ったんですよ。これは、ワイルド中で、ここが2番目を打って、会場のところから行ったんですよ。でも、先ほど言ったように、あそこは2番目を打って、ケニア結構入ってるから、センターが入ってるんで、だから、入りますよ。どうぞ。ここに来た時は、何とか来たから、まあ、全然でした。ここはいい。じゃあやりますか。やりますか。ほら。こんだけキンキンでもこれぐらい出るもん。いいねー。では、第一に行きましょう。乾杯。今日もいい朝出たね。3連覇。はい、うまい。釣れると思うけど、そうかしたいね。ちょっとね、やりたい。半分ない、もうないと思う。3分の1あるかなぐらい。もう細かいやつばっかりだと。
と、武骨。武骨。ちょうど映ってない。ああ、武骨だ。うん、武骨武骨。いけるいける。武骨カトリセルト。絵になるよ、絵になる。いいなるよ。今入れたよ。動画撮ってないじゃん、あんまり。いや、意外と撮ってんだ。撮ってるの？君さん、やってはいけない究極の着火剤を持ってます。え、どういうこと？あ、灯油。灯油俺今日灯油持ってきてないからね。優子。優子。もう黒い煙もくもくの灯油っていう着火剤持ってますけど、まあ、最後の最後の手段にしましょそれするんですか？最後の最後のなしでしょ。う。できればね。究極の着火剤、灯油。動画で見て究極の着火剤、灯油ってありなのかとか僕が横でこうやって灯油ブワーかけて、うわーとか最悪みたいな。こんなキャンパー皆さん許せます？やっぱ燃えんもんな。もうええんでしょう。早く牡蠣焼こうよ。ちょっと待っとって。いくらだったでしょうか？牡蠣って一つ200円ぐらいなんでね。高く、安くても。となると1000円ぐらいっていうのが相場なのよ、大抵は。殻付けは。480円。安い。だからこれ、もしかして中身がしじみかもしれないです。開けたらしじみがいっぱい出てくる。それも嫌だ。俺持ってますからね、外れ行くの。外れ行くの俺持ってますから。5粒。動画見て笑ったもん。あれ真面目に5粒だったもんね。俺一回一時停止しましたもん。何粒あるよ。本当に笑ってますよね。漫画やん。もういつ来るかは自己責任で。自己責任でもう腹が痛くなっても文句言わない。言わない。もうカリカリで食うか、そうもうジュルッとうまい時で食うかはもう自己責任です。自己責任。引いて二人してもやもやもやってビリビリ無理してそこの坂登っていけなかったりして力入らん無理とか上まで行けれんやんどうしようとか言ってそれ絶対嫌だな。いやいやーとかもう一缶飲める。今日絶対8巻やばいでたまんな。この上の木ありがたいね。ありがたい。すごいいい日差し。もうね、こぼれ日がさ最高。これもいいんじゃないですか。これってもうえこれもいけるんじゃないですか。こもうちょっといくわ。れパンチラみたいにちょっと見えそうで見えんところパンチラパンチラって見えそうで見えんところが俺パンチラって久しぶりに聞いたよ。なんで昭和だし俺どうせパンチラって昭和だしと変わらんしもパンチラってみんなやっぱり面白いわ。アボガードですか。アボガードねえ。分かった。なんかもう一人ご飯が出て丼が出てマグロが出てくるんだ。あ、結構傷んでるな。まあいいか。どうやってくるの？ちょっとお待ちわさび。あ、なんかうまそうじゃん。サーモンですな。サーモンですな。アボカドとサーモンのマリネ。そし
ここに塩。いただきます。どうですか？いや、うんめ。言ってください。あれです。あ、俺それいただくかな。いや、君たち、これいけるよ。いっちゃって、いっちゃって。あ、こっちでもか。いただいていいですか？どうぞ。いただきます。やってくださアボカドとマリネ一緒に。はい。うん。うわ。おお、すごいな、すごい。い。じゃん。うまい。むひゃよかったね、牡蠣で。え、しじみじゃなくて、しじみじゃなくてね。赤いじゃなくて。いただきます。まあまあ。牡蠣の味する？濃厚。マジで？恐るべし440円。うめい。これは酒が進む。いただきまーす。うめい。あ、うまっ。全然。冷酒。え、冷酒。冷酒はないんだわ。買ってきて。今からか。歩いて行ったら半日ぐらいで帰ってくれるでしょ。半日だったらいけるな。うわ、これ冷酒欲しいな。じゃん。うまいな。うん。砂利がないからすごい。うん。ダメだ、これやばいぞ、ちゃんちゃん。お酒なくなったってどうしましょう。いや、ほんと砂利ないね。いや、うまいわ。貝柱めっちゃうまい。うまい。うん。そりゃ良かったです。喜んでいただいて嬉しいです。丸干し。丸干し一同。出陣。丸干し行きましたな。丸干し。20、今、6、7度。店員さん、今日は夕ま詰めやって明日朝もでしょ。できればね、やりたいね。朝、本当に、綺麗に、なんだろう、日が入ってきたなぐらいの時にやると、出るかもしれないね。いるな。